2900だからこれでゆうちゃんとりあえず9回ここまで100の9回の水200を4回いやいや入れすぎても大丈夫2回いやいや3回あと1回はい、それをもう一回同じことを繰り返して4回200を4回袋開けて2袋使います。わらび餅粉を2袋で、これをハサミで切って入れてください。この中にあ、ごめん少しずつね。今混ぜてるから少しずつ入れて、ここにハサミ手で切ってもいいよ。でもこんなピンク少しずつ入れてもいいよ。これ入れてるともうちょい入れてもいいんじゃない。それくらいそれくらいそれくらい。はい、じゃあもう一袋も入れてください。もう一袋も入れてください。母さん、でもコーヒー飲めたら置いとかの、コップ。あ、ごめん。めっちゃ入った。めっちゃ入った。そしたらその中に。まみれ。これ砂糖？うん、それ砂糖。うん火にかけます。はい、もーちゃんちょっと弱火つけてください。あ、中火でいいや。中火？うん、これぐらいやん。はい、でこれを、はい、焦がさないようにずっと混ぜてください。ずっと混ぜる。うん、ずっと混ぜる。それが真っ白くなってくる。ずっと混ぜる。美味しそう。牛乳みたい。
作ったことある？何回でも。時間以上。絶対。お仕事で。こんな。混ぜる一緒に、ね、何やってんのよ。ゆうちゃん今わらび餅台持っといてよ。あ、台ある。台ほら、いいだごめん。じゃあお姉ちゃんやってくれてるから、ゆうちゃんちょっと待ちます。こうして混ぜてるよ、ちゃん。はい、こうして待って混ぜます。給食のおばちゃんは怖いよ。髪の毛一本でも落として怒るから。怖い怖い。あとはねーねー。確かによくあるわ。もう終わりかい。あとはねーねー。どういうことどういうこと。ノロマ。混ぜてたら透明になるの？うん。逆に透明になるまで混ぜる。だんだん硬くなって重たくなる。これが？初めて8時前8時もたった。あと50分やばしんど。こういう辛いことに対して出来上がった時の喜びが美味しいものを作るのには苦労が必要ない。私の体勢楽な。どうしたの？前作り始めて9分。始めて10分で、ここに 300g のお砂糖を入れてほしい。なんで？もうやだ。
出てて本当にこれもう出すなきゃこれこれゼロにした。のした。動かへん。なんでやろ。なんでやろ。ママに電池入れ替えてみ。もう一回、それ電池ついたから使うはずや。いや、グラムにならへんね。たぶん電池だと思う。電池は切らないよ。そっか。電池はそういう問題じゃないよ。あ、なんか見てろちゃんと入ってなかった。これをゼロにするの？一旦消す。あなた、これ300キログラム入れて。300キログラム。300グラム。ってことは、300。これが300になったね。な、あの小さいやつ。やつ。これが3割だから。リニク。今100入ったで。なぜ100か。150、160、170、180、200。250でいいわ。あともうちょっと。50。OK、それで大丈夫です。今超えちゃった。手袋。キナコの方が塊が多い。もったいないから最後まで入れよう。ママの位置で塩ちょこっとだけ入れて。ちょこっと、ちょびっとぐらいじゃダメ。それでもちょっと多いぐらいから塩って入れるんや。でも塩入れてます。塩入れたら。で、これで、ゆうちゃん、きな粉食べてみて。食べてみる。美味しそう。美味しそう。それで、砂糖落とす形に。なんだ、ちょっと塊ができてきました。それ食べてみて。どう？ちょっと入れる。巻いてる。はい。塊出てきた。わ。下焦げてるやん。焦げてるやん。わかる。で、そうやったらわかる。上だけ赤ね。これだけになってたらこんなこっからが勝負だよ。勝負。こっから透明になるまで混ぜ続ける。ふーちゃんもうちょっとお水ちょうだい。100ぐらい。はい、追加。もっと相当入れて欲しかったのに。すいません。何を分かるから。何を言ってるから。危ないで。危ないよ。こっち来たらあかんよ。
硬いで、はい混ぜて、透明になる。そこから混ぜながら。そうそう。上だけやったらなんか、そこが焦げるらしい。そこにへばりつけたやつを、身からすんまる。そうそう。今まで16分。すごい、16分でか、あの、結構硬くなってる。めっちゃ硬いこれ。硬っ。いや、多分大丈夫。まんべんなくまで。やば、もうこれで結構きついの。16分ちょっと硬い、硬い。はーい。むーちゃんまた今度作れんで、わらび餅の袋1個置いておくから食べたくなったら。作り方覚えてる。一袋やから900な。で、お砂糖入れてお水の中に。分からなくなったらママが説明書調べて読むか。ママ作ったことあんの？知らん。違う。だってきなこむーちゃん言うて、ママ。きなこ作ってる。でもママいつも普通に固まってるやつ。固まってるやつって何？こんな。ああ。あれ。先生のトーマス。お餅か。ちっちゃいトーマスどこ？ちっちゃいトーマス。知らん。ゆうせいくん胸に入れとったやん。さして、ちゃん、何て言ってたの？来た時に胸の中に入れとったやんか。あった。あったか。19分回りました。時間かかりますね。10分ぐらいかかる。こんな時間も経ったのか。うん。ママにあのケーキのこの絞るやつあるって聞いてきて。ない、わかった。あ、今もうスプーンで落とすわ。形を作るのにピュッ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 ってしようかなと思っとって。袋があったら、あのケーキに飾るホイップのあれやん。あの袋に。いつも自分で作ってる。うん。でもな、これ熱いからな。袋や、普通の袋やったら熱くて持たれへんし、もうそれやったらスプーンで落とすわ。まだクッキングシートでやってたから、自分で作ってた。ああ、クッキングシートね。クリームやったらさ、そう、熱くないやん。これ熱々やから、うん、あ、うん、だから布の袋がね、あったら。これが白なるんかなと思う。白なるんじゃなくて、これが透明になる。今白ですよね、うん、それが透明になる。
が死ぬね。今もうすぐ21分。これからよ勝負は。そっか、何年前やってるから分かってる。ちょっとこれほら、ところどころに白いの出てきた。分かった？もちゃん。おいしくなれ、ピンポン、おいしくなれ、おいしくなれって言うと混ぜる。そしたらおいしくなれで、料理って。おいしくなれ、おいしくなれ、おいしくなれ。踊りながらできるの？踊りながらできるの？できてるよ。おいしくなれ、おいしくなれ。言うてや。美味しくなれ。はい、答え。美味しくなれ。早く美味しくなれって。買った。言うてや。買ったんじゃない。買った。美味しくなれ。美味しくなれ。硬いの。硬いだ。硬なるから美味しくなれて。柔らかくなれって言ったらいいのか。柔らかく美味しくなれて。焦げとの戦い。確かに勝った。これで応援やん。これで。あ、NHK の言い方やったな。おいしゅうなーれ、おいしゅうなーれ、わらび餅の声を聞け。おいしゅうなーれ、おいしゅうなーれ。あれは、あずきの声を聞け。みんなが食べてる。初めて聞くねんけど。この間 NHK でやってた。ね、こっちはテレビの辺が行きやすくなりそうやけど、テレビゲームの家族が多いで、リュウセもするし、ムーもするし、パパもするし、ママもみんなさ、意味ない。ムーも見て、ほら、ところどころに透明なの見えてきた。ほらほら、ほんまや、ね、すげえ。だんだん、長くの家に近づいてきました。友達と3人家族で、その家族か、家族で毎年キャンプ行ってるんだけど、その時に餅つきをしたの。そうなんだ。なるほど。夏はわらび餅でしょう。みんな大好きわらび餅。みんな大好きわらび餅。ちょっと透明になっててる。透明になったものが売られると。そうです。でも最近って機械多いよな。なんでやろ。機械したら電気代とかもったいないね。でもたくさん作るんやったら機械せんわ。無理と思わん。これたったくたうくりゃくれ。粉だけ売ったらいいよ。粉だけ売ったらいい。粉は店屋さんが売ってるやん。卸し業者さんか。今25分。約30分。やっぱり結構かかりますね。混ぜてたら気づかないですよ。美味しいものはね、時間がかかるんですよ。確かに。自分もクッキー作るから。すごいね。バレンタインデーのそのチョコなんか作った。へえ。ママと一緒に。すごい。
透明になってる。頑張れよ。あと10分ぐらいかな。あと20分。あと5分でなるといいな。早く美味しくなれてみたい。早く美味しくなれ。わらび餅って言わないのじゃん、最後。冷やしわらび餅。冷やしわらび餅。ちょって逆な。みーちゃんのいつもの声じゃないか、なんか面白い。冷やしわらび餅。冷たい、冷たい。わらび餅はいかがですか？欲しいです。できたら西内に売りに行こうか。こんなんちょびっとしかない。食べたかったって言ってたよ。うん、もち類好きやね。うん、もはもちもちなものが好き。マシュマロとか。うん、なるほど。そういうことか。美味しいよ。きなこも好きなの。そう。ほなチロルチョコレートのあれきなこ好き？好き。美味しいな。美味しいよな。あれ。ゆうちゃんに教えてもらった。ハマったきなこ餅。確かにママが、うん、ゆうちゃんあれ美味しいなっていう話。あ、これ毎年そういうシーズンだったら箱買いしそのお金に使ってるの。箱買い金持ちやね。8個入りのやつを2、3個100均で売ってるから。あ、そっか、それ箱買いちゃうやん。箱が入ったら50個ぐらい入ってるやつを国民で買うの。あ、でも俺はい、
あんたはちょっと石鹸出て洗ってきて交代して、ね、混ぜんの、疲れてるから、はいはいはい、食べる人は手伝う、同じとこばっか混ぜたら焦げるから、バンバンね。うん。すげえ透明やちゃんと。まだまだ。そんなそうなっちゃう。はい。はい。混ぜて。ちゃんと手拭いとかな。焦げないように食べるここから。今あなたの好きなわらび餅を。おーちゃん、ちょっと。はい。はいか。そこから、そこから。ここからまんべんなく混ぜんかって焦げんねん、焦げんねんだから、そこから、そこからテニスの練習、ほんでやばい、髪の毛腫れてしまった、向いてないから、こういう、もうちゃんとやれんかって焦げてまうぞ、焦げる焦げる、同じとこばっかりやったらあかんねん、そこから同じ向きやったらあかんねん、反対からも回さない、うち重たい、硬い、全力じゃなくて、ここ見たもん、ここが痛い、ここ痛い、ここがちょびっとぐらいで、そこ痛い、ここ痛いって、やわな奴らだで、32分経った、師匠や、師匠、でもな、これな、出来たてむちゃくちゃ美味しいで、本当に美味しいで、何回も聞いた感動すんで、むーちゃん涙出て、あのどっか行くかもしれない、また作ろうってなるじゃん、また作ろうし、また作ろうって確かにいそう、いそう、50分かかんの、50分今なん、もう32分、おお。書いてるやろ、作り方、あここでむっちゃいるな、ここでむっちゃ時間いる、うん、なんて書いてる、時間、鍋を中火、うん、強火にかけ、うん、待てるんやろ、待てるんやろ、見ながら木ざくしで混ぜ、練ります、透明になってきたら弱火にして、さらに透き通るようになるまで練りますおい今がだから透き通るなようになるまで練ってるとこやね、なんか暗いな、ここちょっと電気つけて暗いな、もう感動やで、ほらほら、もう感動、見て、だいぶ透明になってきた、おすげえ、つけたら余計わかる、ほんまや、うん、すげえ、半透明、
みんなでボーリング行くんちゃうの？ボーリング行きたい。ボーリング行きたい。明日行くんやろ？行くん。カラオケと。ちゃうんか。むちゃみーちゃん。みーちゃんが言った。36分です。次本当だよ。これで下ろしたらまだ素人ですね。もう一頑張り。38分。だから何よ。だから何よ。まだできないわよ。まだ10分ぐらいまでな。大変なの。後ろで食べていいと思うな。そこにほへぼりついてるやつとか、ちょっと止める。美味しそう。それでいいと思う。ダメ。急におったらちょっとしかない。もう3袋いこうかなと思ったけど、この鍋じゃ混ぜられへんやろなと思うな。これでも重たいもん。でもこれ結構あるよ。はい、結構あるよ。お持ち帰り、お持ち帰りはセーフ。お家ここや。いや待って、お持ち帰り。これで作りなさい。後でこれで作りなさい。作れへんかな。お家の粉と牛乳、牛乳と水と。じゃあお皿用意しといて。みんなのみんなのお皿とはちっちゃいお皿、これを入れて分ける。いちご分けるみたいに。そんなんでよろしか。うん、そうなんです。納豆何個かあるはず。あ、何でもいいよ、それぐらいのやったら。ちょっとちょっとちっちゃすぎると思うわ。もうきな粉だけで飛び出ると思う、それ。これぐらいはあるわ、ゆうちゃん。これ、これで。こっちあげた。怖い。ないな。前なんかあったけどな。こんなんは。いいよいいよ、そんなんで。あと何分や。みー
ちゃんさっきのちっちゃいのではみーちゃんあんま食べへんから、え一口か二口でみーちゃんあんまきな粉食べへん、え、うん、次1、2、3、4、全員食べる、全員食べる、あ、そうな、上のやつ、上のやつも、上のやつ、上のやつ真ん中来る、使っていいかな、使っても怒られんの、もう使ってね、後ろ見たら、ママに聞いてきて、ママ、はい、あのさ、ガラス出してんけど、ああ皿が足らんのよ、これでええんちゃう、これ9、これ12やで、これちょっとどけてくれていいよ、お茶もちょっとどけてくれていいよ、42分、向こうのテーブルで、あ、入った、うん、オッケ43分、だいぶ変わってきたでしょ、あの真っ白とは全然ちゃうだってだいこれと同じぐらいだよ、うん、比べたら全然ちゃう、その牛乳入れでまた知らない、じゃんコーヒーの入れ方知ってる、知らん、ほんならとっちゃんとみきちゃんにアイスコーヒー作ってくれ、すみません、アイスを俺牛乳もちょっと入れる、牛乳ね、ちょっと飲むわね、どれぐらいかわからないからな、適当でいい、適当がいっちゃん怖いわからへんよ、お砂糖も入れて3分の1だよ、3分の1とはコーヒー入れた後、特に牛乳の入れるのちょびっとでいい、牛乳ちょろっとでいい、とにかくコーヒー入れてじゃん、44分経過、もーちゃん入れたらあとは自分らでするから、コーヒーだけそこに入れといてくれたら、
にそのまま開いておいて。これだけで、うん、とりあえずそれでそのまま冷ましとこう。一つだけで、うん、半分こっこして牛乳入れるから大丈夫。それ砂糖入ってないやろ。うん、今から砂糖入れるし。おー、すげえ。46分。うん、交代。はい。なんかもっと硬そう。さっきよりちょっと柔らかなってきてる。うん、全く同じに思える。すげえ、こんちゃんめっちゃ透明に見えてくる。で、そのお餅。団子三丁だ。そっちちゃうくね。お餅三兄弟ちゃん。わらび餅。お姉ちゃんってるところに後ろにそんな持ってきたらダメだよ。まあ邪魔。あんたが邪魔やね。笑わせんねよ。お餅三兄弟ちゃん。わらび餅な、これ。わらび餅三兄弟って言う。わらび餅三兄弟って。わらもち三丁。わらもち？もうじゃあそろそろ落としてる間に下がこべちゃう。うまい。団子虫三丁。団子虫やって。頑張れ頑張れ。おいしくなれおいしくなれ。おいしくなれ透明になれ透明に。すでに美味しい。うん。これで砂糖つけ、さけ、もう間違えた。興奮して言えません、もんちゃんは。もんちゃん、おやつ何食べたん？さっき。食べていいよって言って。食べてない。え、食べてないの？あの袋からみんな食べたで。おやつ食べへんの？食べる。わらび餅でも食べてからにしたら。わらび餅のうまさが分かるの？飴食うたら。もう2個目やで食ってんの。飴の甘さが残ってたらわらび餅の美味しさが分かる。味はすぐ消える。いけた。もっと、ね、もうちょっとしたいね。ちょっとこれぐらいまでしたい。これで我慢しよっか。もうちょっと上げてみようか。真っ白いよ。今よこれ。もうすぐ50分。1時間になったら教えて。
ちが来る。あと50分。わらび餅屋さんの苦労がわかるね。口切りが高いわけもわかるね。52分ラストスパート。もうじゃあ立ってラスト4分。またドアマスで叩いてきた。バレて4分。なっちゃう4分まだやの4分4分までだ。レイクまでデート。はい、ムームーラスト。ムームーラスト、頑張れ。仕上げはお姉ちゃん。仕上げはお姉ちゃん。頑張れよ。うん。うん、めっちゃ毛についてる。なんでだ、登り上がってきた。登ってきた。うん、やば。あ、おいしい。だんだん美味しくなってきたやろ。より一緒。じゃあ、あつちやに、りゅうちゃん、ちょっと待って。もうじき出てるから。もったいないから、鍋まで鍋そう。ちょっと待って、ちょっと待って。あ、やば、熱々取れへん。取れるよ。そんな設置つけてなくても2度4度かけてたら取れるよ。こんな時間だね、おじさん。このおじさんだね、おじさんみたいな。おじさん54分。こっちがおじさん。泣けてない。おじさん、こっちが。はあ。確かに。私もちゃん泣いてるし。少なくても多くても一緒やね。寝る時間は。出てきたね。
56分。57分になりました。あと3分。58分18秒。します。はい、来て。はい、ゆってきた。むちゃこんなのだよ、ほら。めっちゃ透明なんだよ。うん、すげえ。うん。前取って、前取って。え？まずって。まずんでいいよ、もう。大きいスプーンある？大きいスプーンやった。あのカレー、パパとかがカレー食べるスープ。そこのやつもう一回見たら。あったよ。タッチ。みーちゃん、これ出来たくて食べたのにふさわしく。みーちゃん、どの皿にすんの？何でもいいよ。美味しい。ぬるいからちょうどいい。もう一個ちょっと
ルイ、出来たて食べてみ、今。つけながら食べるやん、普通は。カイトちゃん、味にどうぞ。ね、いただきます。みーちゃん、みーちゃんがここにこれをピチって入れていくから、それを手軽にしようか。ザルでいっぺんにやるのか。それをザル出したやん。うまい、めっちゃうまい。うまい。これはもうじゃもうちょっと入れてくれる。ロックアウト、これ大きいの？ん？うん、大きいのだね。うん、ついてるけどいいの？胸ついちゃう。こう注意って書いてあるから。だから触ったらあかんよってことで、じゃあ。大丈夫よ、できてるでちゃんと。めっちゃ大きいの入れた。水入れた。なあなあ、ちょっとさ。あそこのお母さんらにな、出来たて一口食べてみて言うて渡してくれ、むちゃん。スプーンを4つ出したって。スプーンの3つしかない。どうしよう、つまようじ。うん、後で今、とりあえず、2枚3つしかない。めっちゃ使うやん。このわらび餅を、ちょっと一口ずつ食べてみてって、味見してって言って。味見。顔を取ってそう。ちょっと待って、なんといてほしい。できたらトランプ。あ、うまい。うまい。うんうんうん。え、一つ食べてよ。笑い餅完成しました。美味しかったです。